ありうべからざる今を見ろ。お帰りなさい、スバタン。ご飯にする？それとも先にお風呂にする？それとももう寝ちゃう？いや、確かにそれもありうべからざる今だけど、そういうんじゃなくて、もうスバタンのエッチ、ありうべからざる今を見ろ。お帰りバルス、早速だけど夕飯を作ってもらえる？メニューはそうね、グラム3000円くらいの高級なお肉を使った何かがいいわね。あ、それとも先にお風呂の準備をしてもらえるのかしら。もちろんお湯は源泉かけ流しでお願いするわ。いや、それは微妙にありえそうな今だけど、そういうのでもなくて。お帰りなさい、スバル。そうそう、それそういうの。これまで俺が見たこともないようなありうべからざる今を見せてくれ、エミリアタン。気安く話しかけないでくれる？今月のエミリアタン料の支払いがまだじゃない。私、スバルのそういうだらしないところ人としてどうかと思う。そうじゃねえ。次回、泣きたくなる音。こっちが泣きてえよ。